もう一回ナイスイケボありがとう。メンバー揃ってないです。ハリー全然いいんですけど、ちょっと待ってね。キンさんは大丈夫。キンさんは大丈夫。キンさんはまだもらえる。ジバオッリ100ケー。ありがとう。リュウさんありがとう。ジバリ100ありがとう。ほい。ナコルムさんも、よし。大丈夫だね。ジバリだから。そうしたら大丈夫。ナコルムさん、ジバリ20。はい、参加者あと3名欲しいですね。さて、俺はドレスアップをしよう。いらっしゃいませんか。う。ドレスアップ考えよう。まずは、裸になって。マジイケメンありがとう。どういう感じにやろうかなと。なんかすげえ面白い感じのやつ使いたいか、それともこれでちょっとかっこいい系目指すか。ちょっとかっこいい系目指していくか。いやーでもさ、シュバリエ一式になっちゃうよね、シュバリエは。結局。早く参加しましょう。これシュバリエ一式にまずしてみよう。シュバリエ体じゃないの？あれあった。ね、やっぱシュバリエはシュバリエ一式になっちゃう、絶対。かっこいいもん。めっちゃかっこいいもん。ほら。シュバリエは変えるとこないもん。どうするこれ。シュバリエの帽子を使いたいんだけどさ。それ、シュバリエの体下もかっこいいじゃん。これらを使うとなるとさ、体上似合うの、シュバリエの上しかないんだよ。3箇所一緒だったらもう、ドレスアップじゃないし。どうしようかな。この、シュバリエの帽子をうまくベースにする場合、布装備と相性はいいのかって考えたら、なんか、喧嘩するよね。合わないもんね。系統が違う。どうしよう。どうしたらいい？C 枠はね、固定組は、C 枠に入れるようにしてます。C だけが固定なんでね、あと選抜が3名ほど、お願いします。なんか合わないよな、やっぱり。誰かいらっしゃいませんか。いや、なんか普通の衣装が合わないな。どうしたのふーちゃん。ふーちゃん、どうしたの。まあこれはいい感じに合いそうな気配をするけど、こんなドレスアップちょうだいは無理だよね、それね。5万といるでしょ。あげたいけど、めっちゃ余ってるからあげたいけど、ないんだよね。カラスか。自分で、それはね、ギルガラン。天の日でもらって買ってくるしかないよ。お父ちゃん。ね。なんで言ってたんだよ。天の日の、なんか違うもんね。この帽子どうやって使えばいいの？こういうのとかもさ、絶対さ、あるじゃん。めっちゃそのおっぱい気になるな、それ。使いこなせねレモンさん、そのおっぱいがめちゃめちゃ気になる。めちゃめちゃ気になるよ、それ。
ぱいそのおっぱいちょっと飲みたいですそのおっぱい使いこなせね顔突っ込みたいパフパフいっぱい詰めてんだいっぱい詰めてるんですねなるほどまた待ちましたまた待ちました大きいの好きですはいやばえ。リバインメールかっこいいな、やっぱり。ガン見してるみたいじゃないですか、ヒューさんが。やばー、それ、もうちょっと近づけませんか、もう。そのままちょっとパフパフできるようにちょっとお願いできませんか。うわー、いいっすね。あー、いいっすね。これはいいっすね。最高。何をしてるん？そう、めっちゃ当たってる、今。めっちゃボール当たってて。ボール当たってましたよ。ボール当たってましたよ。大芋、笑い。やばい。それやばい。やばい。どうするのこれ。これ最高っすね。シこれ最高ュバリエの頭使いこなせねそれ何カップですか、メルさん。何カップですか。わらわら。それ何カップですか、それ。何カップですか、それ。本当に。何カップですか。どういうのが合うの？何カップですか。何カップですか、それ。それ微妙に擦れてってのがたまんない。鎧以外で何が合うの？すげえたまんないですよ。布服で合うやつってあんのこれ。ちょ絶対ないよな。すごいっすね、これ。変な意味のパイズリスね。なんかおかしいもんね。通報。自分でやっといて通報。自分でやっといて通報ってやばくないっすか。やばくないっすか。すんげえほんとマジで。ああ、いいっすね。いいっすね。いいっすね。つか参加者あと3名いませんかね。お願いしたいっすね。ええ子供が2人どういう感じ？つうかさ、それ泣きながらここら辺ワンチャンあるかな？匂い嗅ぐのやめてもらっていい？それ色変えたらワンチャンあるかな？泣きながらメグさんのケツの匂い嗅ぐのやめてもらっていいですか、それ。普通にね、赤とかでさ、ケツの匂い嗅ぐのやめてもらっていいですか、ルイちゃん。メグさんのケツの匂いまたやってるんや。大丈夫ですか。マイクやんしゃん。またやってる。ごまさん間に合うの？で、マイクくんちょっと、なんだろう。お前さん来てないの？もしかして。マイクくんちょっと、シュバリエの頭さ、始まる頃までには全然ね、間に合う。似合うさ、色って、色じゃねえ、装備ってなんだろう。そうなるとね、最悪ね、宮赤さんあたりも大丈夫。連れてきてもらえばいいんですちょっとこれさ、色は統一しないと。どれ後かもうわからんよ。装備どんなんなったか忘れたし。ああね。そう泣いてんだよ。みんなで剣になってやばい。でもワンチャンありそうだよね、これ。クロッシュ。参加者あと3名いませんかね。色をまず統一しちゃえばいいんで、服の。ちょっとね、張りがもう。やっぱクロッシュが合いそうな感じがする。ちょっとシュバリエの体したブラッドカメリアってまだ高いん？多分高い。でもやっぱね、そこら辺は値段変わると高いね。そういう系は。で、マイ君こういう感じになったらどういう感じがいい？ローブじゃない？普通のズボン系？それとも、頭と同じ装備で固める？おい、金よこせって言われた。でも、こう言ってるのにあれですよ。3赤で行きます。そうっすね、間違いないっすね。わかりました。3赤にします。ここが3赤で、3赤だから、ああ、でもそっか。ノーブルだと、ここがここいい感じになるけど。下半身丸出しで帰還していって。いや、捕まるから無理。あと1名だね。捕まってしまいますよ。アストルティア警察だ。こうはマイク、これはあえての黒
こうか。こうか。父さんとなんか不揃いだよな。あと1あと1俺ドレアしてた時ガチの思いつきでやってたからそんな考え込んで作ってなかったよ。逆にそうやってなんか、思いついたら作れんのすごいよ。むずいよ、むずいよ。逆にその発想力すごいって。正解。正解やったぜ。なんかもうこれでいい気がするんだけどな。どうしたの？これでいい気がするよ。でも俺のメインのやつ被るから。お父さんと一緒にそのネタ、それなんだっけ、今度俺も7ミリやってみようそれ。ダスボンダースやジャンプしろってか、ジャンプじゃない、ジャンプ、ジャンプ、今ね、何これ5500万、5550万持ってますよ。つか、色を変えたらさ、皆さんまた見方も変わってくる装備があると思うから。いやでもこういうのにさ、こういう帽子ってどうなの？なんかいい感じになった？どうこれ？これいい感じ？ここだけを色変える。課金の猫装備1色でいいよ。やだ、それは。よっしゃ、あと1名。俺かんじゃん。俺行くか。ふみくん、たまには俺と組め。こうして、色もブラッドにしちゃうと、統一性がなくなってしまうと思ったけど、そんなでもないか。で、グレーリリーとかで、ちょっとここに黒を混ぜて、波を、はい。たまには出ましょう。引き締めるみたいな。波も出ますけど、すべて、ふみくんの指示に従うっていうやり方でしてみましょう。とりあえず。まあ、私白か黒で引き締め効果。姉さんと行く。姉さんと行くの？分かった。そんなに俺と行きたくないんだね。俺と行きたくないんだね。シュバリエハットの頭を白にしないとおかしくなる。バニラロレンですよ。オッケー、これでいいかい。じゃこうあ決まったね。もうなんだろう、ダイスも何にもいりません。どうなんだこれ。あっくんじゃなかった。ローブ系になっちゃうとさ、微妙じゃない？何がそういう意味だろうだって。違うの？そういうこと？メイさんと行くってそういうことでしょ？何、メイさん拒否ですか？ここに来て。間違えた。そうじゃないけど、わら。ここに来てユウさん拒否でございますか？たっちゃんおもろい、わら。なんでいいじゃねえか。いいじゃねえか。それで行こうよ。じゃあメンバー決まりました。わら。メンバー決まりました。もう自動的に決まりました。このメンバーでいきます。リーダーの方は誘ってください。行きたくない。何行きたくないって？俺と行きたくないってな。なんかいいなと思ったさ、ドレスアップ、俺とみんなどうやってたっけなって、今、改めて思ってる。ナイスイケボ、わら。わけじゃない。わけじゃないんだな。なんかさ、コロシアムとかさ、街とか歩いててさ、この人のドレアすげえいいなっていうさ、人がちょいちょい歩いてるんだけどさ、どんなドレアだったかなって。どういうアイディアのもとに作ったっけなってさ、すんごいなんか、思い出せないんだよな。そういやモンスとグレンラガンとキルラキルとコラボだよ。グレンラガンってどうやったっけ？グレンラガンってどんなやつだったっけ？ギルガランの服下かっこよ。これだったら合うんじゃね？これ合うんじゃない？どう？これ良くない？やめてもいいけどどうする？まあ俺このままやっちゃうからね、なしでもいいよ。ちっちゃいとことか言わないの。大首つです。どっちでもいいっすよ。どっちでもいいっす。これ良くない？ミラーせずにこのまま行くんで、どっちでもいいっすよ。やっててもどっちでも大丈夫です。これでもありだな。ディバインメールした。こういうちょっと鎧風な感じの方がちょっと。俺はキャラ欲しいからガチャ頑張って回す。何のキャラいる？
れわかんねえじゃねえかよ。ちょっとだけあるよ、ちょっとだけ。しゃぶってみろよ、冬ちゃん、そこ。ほら無理やりしゃぶらせて。アラビアン。無理やりしゃぶらせる。無理やりしゃぶらせっから、ほら。ほら、無理やり。ほら、ほら、ほら、ほら。ほら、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 ほら。しゃぶれ、この。しゃぶれ。すごい会話してる。しゃぶれ、ほら。あ、了解しました。オッケーです。じゃあ俺放送します。じゃあ俺逆だな。そしたらそこ。波を放送です。波立つ放送できます。あれどこだったっけ？じゃあ俺誘います。ギルガラン。寄ってる？寄ってないよ。寄ってないけど。あれギルガランの体してどこだったっけ？こいつ、これだ、めっちゃ合うんじゃないこれ。どみんな好きなように。うこの色はどうなの？あ、なるほど。みんな好きなようって指示してね。毎回チャットで指示して。なるほど。じゃあクロッシュウェアどうなんだろう。なんかもっと合うやつがありそうだな。今回は3位までありますので結果が分かりませんので後からねっていう感じでございます。指示はしてください。割といい感じにさ、まとまってる、来てる気がするんだけど。でしょうから指示してください。ガンガンね。まあ大体のところは抑えてっから。なんかこういう感じの服で繋げていかないと多分おかしくなるから。メルさん、自分のチームに200万ありがとうございます。色が変えられない装備アウトだから。で、上下でお腹が出ない装備じゃないと。赤チンさん、ドボン900。これは赤チンさん、魔物使いの服でいいよ。魔物使いの服どこだっけそれ。下かなり下。針ガンガン受け付けております。A チームなんかね。魔物使いの服。多分どこだよ、魔物使いの服。どれだ？スーパーすげえ配当になってる。魔物使いの服。ちなみにね、どこ10万だけ入れるとしたら、タヌキみたいなやつ。あ、あれか。100倍超えてっから、あれですね。これだ。232倍ですね。ダサ。10万で232.2倍。ですね。見えないと思いますけど、今10万入れたんですよ。これ100だから超えてるんですよ。ちなみに、A チームに10万で232.2倍。相当あれですね。やばいです。マヤ君、ちゃんと選んで。ちゃんと考えて。いやー、ダッサいそれでな足長いやつ履かせてみて。ちなみに合ってんだよね、その3キャラ。合ってんの？足長いやつって何？これで足長いやつってこと？これか？やだー、かわいい。やばーい。ダサいよ、マヤ君。ダサすぎだってばよ。ゲーム。A200ありがとうございます。なんか上の服がさ、多分来るよ。ふみくんとかはね、やるときはやるから。そろそろ来ると思うよ。ちょっとね、24.03倍だ。ありがとうございます。ミトさん100、A チームに。この体下とつながりのあるような感じに見える装備じゃないと終わりだと思うんだ。ワンチャンこれでもいいとは思うけど。男前出た。自張りで50、ユウさんの分50。男ですね。ありがとうございます。葵さん50入りました。ユウさんにも入りました。ディバインワンチャンあるよな、これだと。ディバインメールみたいな感じの方が絶対合うよな。はーい。あ、シンクの騎士。4人に各自100。シュバリエの帽子と体上が反発し合ったら終わりな気がする。これやった時のレモンさんマジ強いから。ということで皆さんの、掛け金が100万増えます。ということでナコルルさん120、あっくんも120、メルさんがいや一応私ももらっていいでしょうか。いいでしょうかね。ナミオさん一個一個合わせてきゃいいんだから。ということでね、ありがとうございます。レモ
モンさんありがとうね。これやった時のレモンさん強いからね。ほんと強い。これやった時のレモンさん結構いいよありがとう。ああ、こういうありがとう、嬉しい。嬉しい。のはダメだ。ちょっと、でもこういう感じで、出たかいがあった。パッと見なんか合ってそうな感じの方が可能性はある。グレーゼルの服ちょっと舐めてたんだけど。グレーゼルの服ってどこあった？本気で取り込む。え、グレーゼルの服ってどこあった？実力をね。針の方ガンガン受け付けております。今回は私出ます。久しぶりですね。何日ぶりでしょう。何日ぶり、2日ぶりぐらいかな。約1週間ぶり。1週間ぶりぐらいに私出ます。どれあった？多分ね、全場の中で多分おっ私ぱいのやつ。おっぱいのやつ。成績は。このスモロクで多分2、3回10万超えてます。グレーテルの服ってさ、ドーンってなってなかったっけ？波立つのキャラでございます。どこ？波用の場合は1回も超えてません。その辺ね、ご了承ください。キャラでね、結構運変わりますよ。結構変わりますよ。魔女のスーツ？針の方ガンガンこれじゃね？9時半くらいには本当スタートしたいのでね、よろしくお願いします。もっと早めに。ダサい。針の方。ダサいよ。もうちょっと欲しいな。ゲーム。握りはもうちょっと欲しいな。あ、もう。超ダサかったやん。締めかんじゃ。じゃあ。ブラッディスーツかっこいいな。なんでキャラで変わるの？ブラッディスーツかっこよくない？なんかこの赤い線が入ってる感じ。波立つの時はほんと9万超えは当たり前よ。自撮りします。はいはいはい。わかりました。9万超えは当たり前ですからね。へー。8万いくらって言っても8万超えが当たり前ですよ。8万台もありますよ。溢れ出る水泳選手。やめろよ、そういうこと言うの。雰囲気ぶち壊しやん。最後ね、ユーザーたちと行くときは波立っていかなきゃいけない。あ、その時のために取っとこう。ダメだ。合わないよ、これ。さあ、いらっしゃいませんか。あ、ごま団子さん聞いた。ありがとうございます。縛り200来ましたね。ありがとうございます。ごま団子さん、意気込みを感じます。前回の優勝メンバーだからでしょうか。10万超えがあったからでしょうか。意気込みの2万ありがとうございます。入れない？まあまあかな。まあ、ふみくんとこはね、激アツだね。3赤ですよ、ふみくんところは。ちなみに3赤プラスいや強運の有酸を1人入れて、3赤で、持ってこうというね。あ、でもこれ、いいじゃん。他いらっしゃいませんか。A 枠倍率欲しいです。いってらっしゃい。ここはまあまあ、まあいつも通りですね。こいつの色を、ここの色を、メイで買ったことなくない？ああ、そうだね。確かに。メイで買ったことはないかも。窓微妙か。ふみくんの足手まといになるかもね。しょうがないですね。それはね、チケットがないと、なんともしょうがない。頑張ろう。この色変わる？こっちの色を変えて、ダメだ。合わない。おーいの、わら。締め切りです。お願いします。A 枠、ミストさん100、葵さん50、ゆうさん50。へー。15.17 倍。B 枠、ナコルルさん120、あっくんさん120、メルさん300、ナミオウさん100、4.74 倍。C 枠、ここは固定でございます。こんばんはー。よろしくお願いします。あ、さやちゃんさん、こんばんはいらっしゃい。よろしくお願いします。ぜひまた勝ちましょう。はい、大丈夫ですよ。はい、送っといてください。ゲレゲレさん200。あ、これ合うかな。こいつの、ここ側の色変えらんないの。あ、どうこれ。ちょっと、高級感出てきた。ここ色変わるの？結構ここの色変わるやつが多いから、全部埋めちゃおうかな、色。高級感出てきた。いらっしゃい。もともといらっしゃいましたけどね。春にね。
お、しかし YouTube はあれなくていいね。ニコ生と違ってね、やりやすい。正直、ニコ生をディスるわけじゃないんですけど、184っていうセール、やった方がいいと思います、俺、本当に。あれなくていい YouTube、本当に。アホは来ないもん、本当に。美味しそうな絵、確かにね。これどう、ルルースさんありがとうございさます。当初の設定じゃこれだったんだけど。 A に、50ですね。ありがとうございます。これどうだろう。ちょっと待って、色がさ、なんか変な感じになってるけどさ。周回してくるからまたね。和光。いってらっしゃい。鈴子さん、いらっしゃい。チーチース、こんばんは。マイクいってらっしゃい。これで、なんか、こういう感じで。なんか全部赤の方がいいかな。あ、いってらっしゃい。どうしようかな。気候博士。ワンチャンあるんじゃないこれ。どうこの高級感。暇だったから遊びに来た。お、いらっしゃいいらっしゃい。鈴子さんは、このスワットの鈴子、違うかな。じゃあ皆さん始めてください。これ高級感あるな。あ、ちょっと待って、行かないと。そうだよ、わら。あ、マジ鈴子はいらっしゃい。鈴子俺買ってくるよ。ちょっと待って、石貸して。お、すげえ。3軍とも9番超えね。すごいね。石がない。実力はね、ごま団子さんあったはず。何するの？今日やるんでごめんねって言われちゃいました。今からね、かけすごろくやってくるよ。ちょっと遅れちゃった。よっしゃ、行くぞ。おばさんどうした？いらねえのか？ 3くらいだった俺が通りますよ。てっててってんててんててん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 。そっちで3位だったんだよ。ちょうどよかったね。じゃあ始めよう。あ、もう分かってたね。一応貼っときまーす。よろしく。画面消してくね。一応箱6にかけるのわら。になれば大丈夫。とりあえず6でいいですか？あ、6出た。イカ役。すいません。いつも通りボット使いました。すいません。んすごろく、そう、なんか自張りのみだから、ちょっと、決まってきた。頑張るぞー。開きでやるから俺。楽しそう、わら。楽しいよ。すごろくってなんかこうやって遊ぶと楽しくないですか？なんかただ普通にやるってなるとなんかちょっとだるいけど。ラミードさん来るかな？はーい。放送探してた。トゥッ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 。よーし、頑張るぞー。かけると面白くなりそうだね。そうそう、だから、なんか9万超えて討伐しないとドボンつって、配当がそのドボンになるの。例えば、A チーム、B チーム、C チーム、ドボンだったら、どれが勝つか、みたいな、かけるんだけど、で、9万コインを超えてないと結局配当がドボンになるから、ドボンの可能性が最も高いっていう感じ。なんだ急に重くなった配線が。でもなんかすごろく、それとはまた別に、参加パーティーにはすごろく優勝賞金が出てるから、まあそれとはまた別に、優勝したら、例えば1000万だったら賞金1000万ってもらえるから、
まあ、それで手を抜く必要も全くないってやつ。で、自張りして、自分の配当も9万超えて、結構難易度高そうだな。そうそうそう、結構9万超えるの難しいから。で、大体みんなドボンにかけるから、自張りして、自分のところの倍率が結構高かったりするから、100万かけて、で、9万超えちゃえば、で、優勝しちゃえば、自分の配当プラス優勝賞金もらえちゃうから、お得だねって。よろしくお願いします。ふわふわしている。しね。訪問しね。いい感じだ。9万、いけばお得。そう、ほんとそれ。10万越し5、10万。軽く10万越し5。とりあえず6、3。野郎が4人でいいな。やりやすい。これどうなんだ。お、一足先に5レベル。気楽に行くぞ、気楽に。いやー、4はちょっと厳しいぞ。ナイス。いい回心だ。今回もよろしくねあ、みよさん、よろしくお願いします。こちらこそ。頑張りましょう。なんかいいね、ダブルデートみたいで。マップはここだけなの？ダブルデートそうですね、マップはここ指定ですね。俺、初で覚えた。なんで俺だけ上がったのこれ。僕らの、あ、なんだ。うわー、1足りず。1じゃねえか。2足りず。オッケー。あった白銀じゃないからなかなか難しそう。わら。ー。そうなんですよね。悪夢だから。これ俺、3出すから見てて。6。あ、あ、ナイス。またそれか。またそのパターンね。いや、ブラックホール入ったな。やはり波を調子悪い。やったー。キラージャグリングって何レベルで覚えるの？はい、大丈夫、大丈夫。全然大丈夫だよ。いいから、いいから。お、気にすんなって。あだからヒーロー回も投げた。ここかな？9はブラックホール。いやー、みんなブラックホール。 4。え、5なの ?4 なの？痛い、なんだだった4だった。じゃあもうジャグリングみんな使えるじゃん。まあ、あっくんがもうすげえの引くから、ここで。絶対すげえの引くから。死ねえのかよ。死ねえのかよ、おい。しろよ。あなた建物にだからしなさいよ。するよ、そこは。いいじゃん、バトマスくんじゃん。これで、もう俺含めて3回確定してるのか。戦うの。していいんすよ、今の。これ親方と同じ感じになっちまった。いや、するもんだあと思ってたわ。まさか。さすがに。指示とかいらねえと思ってたからよ。全部俺。あ、まあ、俺がここでフューザー引けばいいんでしょ。エステラ引けていいから。ああ、なるほど。鈴子来てくれたの初めてじゃね？エステラです、エステラになります。エステラです。フューザーなんか絶対引けません。あ、いいんじゃねいいんじゃねいや、間取っていいんじゃあ、ね。俺か。間取ってアンレシャいいんじゃね。マジでいいんじゃね。1。
コメントするのは初めてかも。わら。マジもっともっとコメントしていい？気楽にやって。倍速倍速。わかんのかな。いや、それはね、アンルシャーちょくちょく見てた。わら。マジもっとコメントしていいって。いいね。俺でも 4以外での、こいつの生き残ったの初めてだったんだよ、ジャグリングして。こんばんは。よし、レベル上がった。自己ホイミしよこっからも多分ね、A でいいと思うよ。う。ありがとうございます。6。まさかパンドラの箱を開けるというのか。お、いいね。4、5、6、7、8。8？ じゃあ8出すわ。8出すわ。追いついてきたね。普通にね、俺マジでいつもここ踏むんだよね。絶対ここ踏んでる。倒せねえかな。強い。伝説の始まりか？こんばんは。マグロくんこんばんは、いらっしゃい。ワンチャン箱で戦う感じでもいいのか。ワンチャン防具とかジャラとか木の実が手に入る今日もかけちゃおう。宝箱の方がいいんじゃないかなと俺は思うけど。かけちゃう。ラミートさんだったらいいの聞くから。5でミミック倒せんじゃなかったっけ？お、会心。いいね。危ない。ポイミしてもらって俺はジャグリングかな。そうなのかな。でも俺の方が火力高いもんね。してたのですね。そう言いなかったから頼むよ小指を。ありがとうございます。どうする？俺ジャグリングいいでしょ。ポイミ。オッケー。ありがとう。でもいいんだよな。逆に37。40と 37？ あ、いい。これいいよ。これいいかもしれない。これはそれでもきついから。多分痛恨来たら俺死んじゃう。普通に最初からちゃう。さっきなんか65ぐらい食らったよね。ありがとう。イクサーの抽選会に行ってる。あ、社長抽選会やってんだ。HP、あ、そうなんだ。あ、なんかダイスのやつね。これね、最初からちゃんと言ってかねえと、2段にしないの。31。やめてよ。危ない。41いいね。40。全員ジャンプ、全員ジャンプだよ。お、会心のジャグリングいいね。ワンチャンこれで倒せる？お、みんな会心。やった。やめろ。危ない。
やったー。計算のもとにあるからナイス。超不思議な木の実。大きい。トゥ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 。ナイス。でもこれ境界まだ過ぎてないから。どうあ、宿ありがてえ。全然でかったわ。2、ありがてえ。行ったら踏む。ゴールドマン。任せろ。2。ああ、そう。ここはもう得意の盗賊で。もうレモンさんの属率高いからな。レモンさんの属率ほら高いから。マジ高いよ。6分の1じゃなくてね、普通に食うから。なんなのっていうぐらい食うから。ほらな。これ全員 B でしょ。なのね、わら。あと全員転職いらうない。ん。なんかこいつで基本 MP 使わないらしい。神さんで行こう。ここは。きっちり。きっちり食べ B でいいんだよね。俺それともホイミする？ 6、6、6。ね、レモンさんのこのボギャ？ 2匹、毎回族になってんだよ。すげえんだよ。あぶやべ。意外と2って出しやすいんですよ。このゲームって防御力っていう概念どこら辺なの？意外と2って出しやすい。あとこれでね、レモンさんが転職でも最高なんだよな。6。なるほど。4分の上だわ。あ、開いた。テンション溜めとけや、そこはよ。まあ、ワンチャンピオラありで。うん。その方が、全然ね、途中の6が何にもね、やったまずね、6以上引いてほしいんだよ。ー。いいね。いやー、まあ、しょうがないよ。なんかレベル上がった。次はないな。次はプラス1だから。 MP すごいよ。ピオラは良かったよ。このプラス10は大きすぎない？このゲームで。5、5。ありがとうございます。まあ、さやちゃんさんも2出すから。お、あれだね。TG んとこ2枚いったな。ちょっとポイントあんねえぞ。これ上の6だよね、これ。2。上だ。上のこれでもボルサラ引いてくればおー、最高だ。やったー。これも最初からジャグっていい。最初からジャグっていい。HP があるから、こいつはもうジャグでいいよ。なんか前見たな。多少4。いや、違うわ。まあいいけど。いや、これは、なんか俺、今回すげえゴールドマン踏むな。ゴールドマス踏むわ。ここはまず盗むでしょ。で、ここはジャグ。やったぞ。ジャグって削っとかれると次からのダメージがテンションっていうかな、テンションを残してるっていうかな。まあでもね、レモンさんはエピックにいつもって言わないで。そうか、テンションがあったな。テンションがあったから食べとくって。吸い寄せられるフェロモン放ってるから。締めは会心。いやー、1ですか、2じゃないですか。またこのパターンかよ。やったー。ほら、遅い。ここ本来キメラだもんね。5か1か。ありがとうございます。俺いつもなんか、回復してもらってて俺の MP 減らない。
3以外。来てます。かな。なんか地味にレベル高いね。あ、倒しちゃうの。会心かよ。会心来たのかよ。いや、倒せない予定だったの。倒せない予定だった。会心来たの。これボスにたどり着けなんても9万。言ってれば大丈夫なの？いや、討伐しないとダメ。とりあえず4匹も。どういうかな、これ。敵による。なるほど。ああ、これは盗む。死んでもいいよ。死んでもいい。でも、確か、討伐してる方が優先だった気もするけど、わかんないけど。なんかね、枚数でね、優勝決めるみたいな感じだった気がする。そう。MP 回復。うんうん。ならいい感じですな。でしょ？来てるよ。あ、討伐が有利ね。ありがとうございます。討伐している人最優先だ。これ何引くかによるよね。でも。ミスった。興奮してしまった。ネルさんね、1歩しか下がんねえから。ちなみに2歩か。もう38,650。もうこれ9万超えれば普通に優勝できそうだから。これはありがたい。あれ死んでもすぐそこに行ける。2引きたいな。1、また1。なんか見たことあるぞ。だったの？ありがとうございます。みんな強くない？わら。昨日もこれあったよ。昨日はね、4人でプラス1マス止まるっていう。あっくんジャングな。あっくんハッスル先だ。ハッスル先。で、昨日も戦士だったな、1人。ハッスル先。MP 的にハッスル。サイコロ増えまくり、わら。増えまくりで、なんか、確か、上の上のプラス1マスが2人止まった気がする、ここ。いいな。3。これ毎回ゲットいいね。これジャング。これあっくんのか。おー。さあ、俺は MP の節約で、A でいけたの。計算狂ったな。3分で酒場か。普通に最初 A プチでいいおな。10お、超えともう A プチでいいらしい。いいね。1。よろしくお願いします。3が矢印。まあ、ヒュージー。2、3。いや、6はいらねえんだよな。もうこれ勝ち確じゃね？ここはピオラに、ピオラス千葉のもう飛ばすんだ。ここかここだよね。止まりたいよね、ちょっと。ボスだよな。多分、違うか。ボスまでいかねえか。 5。これ今のいるピオラ。ねえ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 。スゴロクってさ、このマップってさ、基本的にさ、ゴールドマンのが良かったと思うけど。こっちのマス行っちゃったらさ、基本的にさ、ボスまで行けなくない？ 3 引くわ。3引いたわ。どっちしろ枚数でいいからボスいかねえよ。うわ、よあっぶね。あ、お、最悪。いいね。こんな倒せるわけねえだろ。これ倒しちまった方がいいんだけど。見たか、これ。見たか、これ。物流とかも最悪だわ。
うん。なるほど。ここ、入って、馬は超えねえな。こう行くのか。確実に超えね酒場ここで踏む感じ？あー、一人だけループか。で、ワンチャンここもあるもんえな。ね。まずハッスルだよね。お、まずね、この一旦は全員攻撃だから。これ多分さ、読んでるんじゃないかな。うんうん。なるほど。なんか読んでる気がする。1だった。おー。あれごま団子さんいつテンション上がったんだと思ったら、一マス目前のやつ、テンション上がるやつだった。これ6出ればいいのか。3。上だよね。よし。グランドクロス来たらしい。こう。アンルシアはターン数えなくてもいいのは楽。そうだね。これちょっとレベルがさ、未満のままにボスに突入するのだけ回避しないといけない感じか。俺、ボスってね、うん。かな。お二人、これもまたボールだな。はい。これでいいよ。5ターンだ。これメタルキングが出てきて、やーみたいな。なんなかったわ。そしたら、これ防御なんかやってるねえな。これ防御がいいよね。防御。で、タイガーくんだけチート使ったからレベル上がるの早い。いや、母ちゃんいいんだよ、母ちゃん。あ、やばい。あ、いてててて。こう行くしかないもんね。だってまあ、帰るな、防御してて。さすがにテンションこっからだよな。会心火炎切りしないんよね。ブローだよ。どんぐらい食らうんだろう。つかこいつ HP いくつ？うわぁ。俺ハッスル踊っていいよね。危ない、今ジャグリング打つわ。コバは、どうも、原さんいらっしゃい。配信来た。ドカーン。ここ悩むんだって俺。めっちゃ。やったやった。9 9レベル。最高悩むこれ。防御で耐えるとも思えねえんだけどうな。ん、赤と緑が、もうここ踏んじゃうから、結局って感じ。結局あと2つ増えるからみたいな。耐えねえよな、それな。あ、絶対な。なあ。 293。まあ、ほうほそれでもいいんだろうけどな。う。んさあ何になる？足りねえよな。僧侶火力がいないし。てるから、俺の防御でいいんすか？俺の防御でいいんすか？俺防御でいいんすか？防御？あ、次俺か。防御？ 3か。6だ。やばい。もうやだ、俺このマス来るとやだ。ボス入っちゃいそう。あっつって。ボス近い。ボスが近い。あ、梅干し食べた。さやちゃんさんが梅干し食べました。6。さあ、ラミートさんがハイテンションになっていく。中の人がね。お、コバ団子さんも中の人がハッスルしていく。あくまでも中の人が。
いやーもうどうしよう。1か3か。1か3です。次あれでしょ。 5! あ危ない怖すぎ。あ、なんか出た。また来るいや、これ耐えねえっしょ、発生しねえ。えい、発生しねえと耐えねえよ。うわ、やったぞうまうま。いや、俺はやめて、防御よかったしてる人だって防御してる人だって、俺はやめて。いや、次これ攻撃できるのきついわ。やっぱハッスル、ハッスルいった。お、ハッスルいった。これハッスルいった。これやってこないとまず。いいね。あと少し。あと少しだ。早めにさ、レベルさっさと上げちゃって、早めにさ、ボス行きたいね。つかレベル上げて。おー、めっちゃもらった。攻め時だ。あー、2が欲しい。待って、これ1出さないようにしないと。分かってるな、タイガー。じゃない、タイガーじゃない、ゲレゲレだ。お前は3を出すんだ。いいな、ゲレゲレ。3だ !2 だめっちゃ辛いこれ。スーパー辛い。あ、じゃらじゃら。でもこれレベル上がんないときつくないどうなのこれ。これ倒せんのこれ。ボーナス一番だ。ブローって MP あんま使わないですよね。そこ計算してますよ。シュッ。ごま団子さんが噛んでしまったよ。勢い余って噛んでしまった。これもあっと防御じゃねえか。レベル足りない。防御分。最低でも10いかないとやばいんでしょ。欲しいね。わら。うん。なんか最低でも10ないときついんでしょ。これ9万超えるの確定じゃね？あ、なんか俺もレベル上がった。10でもきつい。11は欲しい。耐えるっしょ。ドラゴンクエスト11。1。いいからな。回復もいいからな。おお攻めるしかねえのか。 1か3かあと800なんだよ、800。 5? おおーやったーあれメタルの地図って何ターンまで ?1 出すわ、じゃあ。6だわ。お。なんだこりゃ。バックはね、別に縦があるから、こっちでいいと思う。多分こっちでいい。え、縦があるから。危なっ。ここ俺だよ。ここが。ふぅお、世界中の雫。俺らさっきから HP 満タンなのに宿とか止まりまくってっけど。やばない。働けよ。5。お、5。5。お。結局メタル系踏めない。わあこれゴールデンスライム2回踏んだらさ、レベルっていくつになるんだろう。みんな危ないところで止まる。わら。緊張感が半端ないよね。お、ゾロ出た、ゾロ。あれこれ、セルフ9万じゃん。え、この段階で8万枚とか言ったの初めてなんだけど。こんな行くんだ。お、11レベルになった。ギリギリ。93ポイント。でもこのままぐるぐる回ってたらいつかは絶対入りそうだな。倒せる気もする。これでも結局倒せず
うわ、やだな。ボスワンチャンあり。ボスワンチャンあり。でもこんだけあればさ、もう普通にもう9万超えてるからさ、ここでゴールスラー入って誰かが入っても変わんないのか。入る？どうする？どうする？行きましょう。いくつ？ 5？ 行くよ。いいね。もういい？行くよ。いけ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 。これ、ファイト王。いけいけ。ありがとうございます。会心がめっちゃ欲しい。会心が欲しいんだけどさ。キューザがついてるから大丈夫だ。B。ヒューザの。僕らのヒューザ。やべ、ごま団子さんめっちゃやった。俺らはうまい使い方すんだよ。MP 残すのはちょっとダメだと。めっちゃ頑張った。まあ頑張ったね。あれはね、ブローしてってほしかった。もしかしたらあったよ。惜しい。わら。いけいけ。ジャグリングだー。96。こいつ HP1600 だっけ？ 192。ラミートさん強。盗み以外そんなにぞって最初の役に立たねえから最初だけだよ。ビビビビ。これまた TC ってこう痛い。また10万出ますね。うわっばっちゃぶちゃちょは良い司令塔ですね。ですね。俺と俺はもうなくなりましたよ完全に。ジ5ャグリング？ジャグリング。分かれた分かれた。レホイミホイミで全開する？すげえな。でもその場合、また狙われたら終わりだよな。防御しても、HP 足りると思えない。お、いい会心。40。配信はうざー。意味だ !100。配信はあ、ちょ、やめろバカ。あ、来た、グランドクロスだ。中2アタック。確かに10時に切っている。3ターンだから次のターンで、会心来る？そっか、冬さんだけ、MP 多いんだっけ ?1 個分。見てるだけではヒヤヒヤする。わら。ギリギリの戦いだから。悩むんだよ、悩む。これ悩む。悩む。悩む。そうだね。これ3ターン目だと思うんだけど、この次の一巡。これだ。これもう負の連鎖だ。負の連鎖。一回、もう、ネガティブにしてこうもう不安ならターン経過勝手に書いちゃってもいいんだよね。チャットで。55。あれ？そっか、俺が入ったから俺のターンなんのか。ハッスルハッスル。俺、ごま団子さんのだと思ってた。ずっと。ごま団子さんのターンだと思った。あ、あいて、あ、ビリビリしてる。テンション使わないで残すのもありですか？このターンってさ、会心
が、ヒッチューのさ、効果がもらえたターンってさ、ワンターンとして数えんの？数えてるから来てるような気もするけど。ああ、やんない。これもね、一発目はジャング行こう。一発目はジャングで会心出るかもしんねえから。その、会心で倒しちゃえばそれでいいから。これ一発目はジャングで行こう。一発目ジャングでやって。俺ビックンビックンしてるわ。あとはもう、に俺がハッスそっか、冬さんがテンション持ってるから。あ、ビックンビックンしてる。あばいばいばい。お、グランドクロスは雑魚技強かったー。あ、やっと消えた。会心のハッスルダンス。果敢に攻めるか。会心のキラージャグリンでいいぞ。さあちゃんと波数を回復していく。行くぞ、ついに俺の攻撃だ。会心のキラージャグリング。いや。お、全体的に入った。あ、やばい。やばいって危なーい怖すぎ。またゴマ団子さん HP10 とかだよ。ごま団子さんなかなか強い。わらわら。すごいなんか、耐えまくってるよ。あ、でも波立さんたち5万枚買うてるな。これで来なかったらどうしようみたいなところあるけど、フューザー来ると思う。なんかホイミで調整したいよね。これ多分ハッスルダンス会心とかやっても絶対全開しないもん。どうなんだろう。配信までね予想してないんでね。配信までは計算してないです。よし、中2だ。もういける。これで倒せるぞ。これで倒せる。あー、この MP でもそっか、どうせゴマ団子さん防御してさ、テンション温存し続く形になるよね。どうすっぺね。なんでみんな会心率高いの？基本的に会心じゃない？どうせ6以上だし、配置までこっちのもんだし、7だと矢印か。怖いからホイミしようよ。やった。でも入っちゃってもいいです。入っちゃっても。ワンちゃん入っちゃっても。来い、ヒューザタイガーくんも会心出して。俺さっき1回攻撃だけ、俺攻撃まだ1回しかしてないけど。会心出したよ。会心のジャグリングした。あ、てててて、やばいやばい。あ、やばい、これやばい。1位あ、死んだセルフ耐えたと思ったのに。地味に生き残れたと思ったんだけどな。ありがとうございます。やった。ただいま。ダーグドリアムただいま。ジャグ行こう。全然行かないじゃん、俺のために。まだ俺2回しか攻撃しないから。あ、やばい。おう。800いった。あぶねえ、また11残った。ゴマ団子さんの HP がまた11だよ。
これ僧侶失ったら積まない？これも暗淡でしょ。あともうボス入るだけだな。入ればふみくんとこに勝てる可能性があった。よし、よろしくお願いします。とりあえず行きただけ。ハッスルじゃないの？ 4回、おう。 6回か4回振れる。で、防御か、ポイミかな、俺。金皿2回引けば9万超える。ポイミでいい、ポイミ。ごま団子さん死んだらきつそう。ね。多分、絶対勝てないと思う。僧侶、ありきな気がする、今んとこ。グランドクロスってクソ弱いんだよね、一番。あれ ?2 番目に弱いんだっけ？でも、おたけびも確か弱かった気がするけど、おたけびってなんか、状態以上混ぜてくるから、どっちかっていうとグランドクラスの方が、グランドクロスの方がいいんだよね、都合が。確か。これでヒューザー。お、セルフ会心。行くぜ俺のキラージャグリー会心出たー !96 系。見たか会心出してやったぜ。あ、フーさん。フーさん死なないであっち防御して。ジャグリングして。会心出していくからの会心のベホマラー。で、防御してるから死なないから、ジャグリングかなこれは。どうなのごま団子さんどっち行くぜあら !57。微妙。67,340、?67,634 ってことは勝ち確じゃないこれ。あ、なんか俺、動いてない。なんか動きが止まっている。これ、倒したら勝ち確だ。さあ、会心のハッスルダンス、いいぞ。55。お、赤くなったぜ。いけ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 。MP が、いや、きつそうだが、立ち上がれない。まだ立ち上がれない。いけるやった。いい感じにバランス、あ危ないセルフ1耐えていくちなみに俺のターンでヒューザーが来ると思う。と思う。うわぁ、ハッスルでーす。あ、やべえ。オッケー。あー嘘危ないこれきつくない ?MP。これきついな。俺何もできないしな、これ。俺これ死んじゃうよな。でも、ワンチャン。でもこれ、ここで
会心の効果使ったら多分耐えきれないよね。攻めましょう。みんな攻めましょう。ここちゃん。これも攻めましょう。ここチャンス。ここチャンス。ここチャンス。ここはすごい悩みどころな感じだ。ごま団子さんの指示なかなか強い気がする。おう、鈴子が褒めている。ここ運命の分かれ目だよね。攻めろ攻めろ。おーし、ナイスナイス。これね、てーどうしよう。無駄にハッスルでも、無駄にハッスルでもいいっすね。無駄にハッスルしましょうか。ハッスル、いや、ジャング。じゃあ俺は運で耐える。ここで死んだらだって、元も子もないよ。ホイミ？あ、ホイミのエッジなの。さあ、したら俺死ぬ可能性出てくんだけど。危ねえ、だからね。危ねえ。気合で耐えてみせる。そこ防御してないんで、まあ、ここはブローですよ。で、ハッスル、ホイミだな。トゥートゥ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 。まあそうなるよ。だからね、ハッスルしてほしかったんだよ。そこまで俺は計算してたから。ハッスルは入れるよ。ハッスルは入れるよ。とりあえずハッスルは入れる。生存コース。ね、満タンじゃないとダメですか？ありがとうございます。満タンじゃないとダメですか？よし、分散した。基本満タンだ。ダメー。安定を取れるんだ。これはいい。またあれだよな。どっちにしよう。ちなみにあと HP いくつなんですか？誰か計算してる？ 48。防御でいいかもしれない。防御でいいかもしれない。あえて防御でいいかもしれない。弱でいいの？いや、本当は逆のが良かったんだよ。ナポレオンさんの防御で4の7だから発するのが良かった。本当はね、ギリギリいけるね。こうなっちまうから、 55。そうしようと思った。もう先を読むしかない。やめろー。やめてー。うわ、危ない。2で耐えた。ブローしかない。どうせ次あれだから。ここも、ジャング行くしかない。ジャング行くしかない。あ、ないのか。ないのか。あー、やっぱ逆だったな。ハッスル。ここもハッスルしないと無理だよ。これはいやー、ここで倒せなかったのきついな。メルさんはずっとブローですよ。防御ありません。いやー、運悪い。やっぱダメだ。戦闘だけは俺の指示従ってもらった方がいいかもな。こうなっちまう。ほんとね、一手ミスっただけでこうなるから。安全にハッスルでよかったよ。安全にハッスル。ほんとに。あのホイミはちょっと意味がわかんない。これどうしようか。あれはハッスル。まあしょうがない。まだね、あっちも落ちたからわかんねハッスル。え。いや、1残ったー。1残ったー。痛い。嘘やめろー。耐えたー。撃てないよ。52。48。死ね。会心セルフ。やったー。危ねー。そんなのあんの？力の種とか。5000枚。遊玉。力の種とか。うおー。そんなのあんの？
10回も触れんの。冷水じゃねえんだ。来たぞー。4。友人とかね、また1000万持ってく感じだね。また1000万持ってく。いいチャラだ。あー、これありえる、ありえる。ティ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 3。これ全部ジャラだったらどうなんだろう。ジャラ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 。ちなみにアクセが出ない宝箱ってどこかあるの？下行こうよ。もう諦めとか。あ、そうかそうか、しょうがねえな。おお、いいじゃん。4。まあまあ、しょうがねえや。こっちしよう無理や。遊玉？当てない以外ダメだ。これはタイガーくんみたいにやる側も参加費かかるんですか？これはね、かかんない。あ、ダメだね。ジョーカー。オッケー。よーし。じゃあ、B ボタンちゃんと押すわ。5。5000枚。あ、10万いった。あ、昨日、前回より枚数多くね。5。ネックレス。6、6、6、6、6、6、6。1。前回超えたね。10万超えましたね。あれ、俺のターン回ってこなくね？また1000万持ってくの？あ、回ってくるわ。また1000万持ってくの？ 6! まあいいんですけど、今日それとチームだから、全然俺はいいんですよ。神。ラミートさんが2000万と、ウーさんが、500万、5万さんじゃない。よし。6! 誰もらってるの？5万さん、みんなね、協賛金送ってたね。きたー。ありがとうございます。さあ、とりあえず、うちらは3位だね。3位で、すげえな。やったぞー。13万5632。13万5632。いやー、俺の記録ぐらいまでいったな、これ。やっぱ14万の壁ってのはやっぱ熱いですね。なかなかね、14万の壁は超えないですね。俺もね、14万目指してるんですけど、なかなか来ないですよ。13万。いやー、おめでとうございます。見事ね。13万来たよ、鈴子。ということで、C 枠でございますね。自張りのみしかかけてないんで、皆さん総取りですね、これ。総取りな感じですね。総取り？お疲れ様でした。とりあえずね、商品の方を。俺らしかかけてない。やばい。すごいな、完全に総取りだ。誰も、このメンバーしか賞金持ってくる。やめたさん、できんくらうかも。強すぎて笑ってた。笑。やりすぎてしまった。続きまして、皆さんね、C チームには面白くないと思いますけど、C チームの針の方のを参ります。C にかけりゃいいんだよ、そんな。な。まず、天才お断りですね。だからとりあえず C にかけときゃ儲かるんだって。なあ、みんな。完封ですね。13番では、次元が違います。ゲレーゾにまた今日も可愛いさやちゃんお帰り。続きましてラミートさん174万おめでとうございます。174万おめでとうございます。ラミートさんおめでとうございます。やってやったぜ。みん
皆さん、ただいま。174万おめでとうございます。これ、どういう分配だっけ？続きまして、冬さん。俺以外が200万だっけ？580。俺以外200万でいいの？ 581万おめでとうございます。オーケおめでとうございます。ー。じゃあ、とりあえず200渡しとくよ。ただいま。続きまして、ごま団子さんも、1162万みおさんおかえり。1162万おめでとうございます。なかなか面白かった。わら。でしょ？ありがとう皆さんおやすみ。わら。これどうしようかな、俺。みおさんおかえり。400万はな、まあ、俺の方のイベントの資金にさせてもらおうか。今回は。着服しよう。イケメンお疲れ様でした。着服させてもらおう。おやすみなさい。1162万。ただいま。あざーす！じゃあ、とりあえずね、こちら最初のサイコロ、また4人踏みました。わら。マジイケメンおやすみなさい。マジイケメンおやすみです。見てましたよ。おめでとうございます。じゃあ続きまして、第3戦目いきます。第3戦目いきます。よろしくお願いします。エントリーの方よろしくお願いいたします。エントリーの方よろしくお願いします。選抜で放送 OK です。はい、ありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとう。ごま団子さん、冬さん、ラミートさん、ありがとうございました。解散します。すげえな、ほんとな。マジですげえ。また、待って、あれだな。ごめん、3箇所配おってね。疲れ様。3箇所。青いで放送参加。はい。ごめんね、ちょっと待ってお疲れ様でした。ありがとうございました。2位のね、20分まず20個。いやー、よかった、無事、なんか、優勝できて。13万5632ってやばない初めてだよ。初めての数値なんですけど、聞いたこともねえよ、俺スゴロク人生で。俺のスゴロク人生ってなんやねんって話だけど。よかったね。ありがとうございます。なんか、こんだけやれると、すごい楽しいですね。なんか、他の対戦メンバーからすると、たまったもんじゃねえけど、こいつらが出るとき、俺、参加しねえわってくらい、俺多分、そいつら避けるけど。出てきたら。俺対戦相手出てきたら避けるけど。また10万超えなんだろつって。では、どうしようかな。次は参加させてもらおうかな。でも今回、これはこれで一回切った方がいいかもしれないな。というわけで、今回はこの辺で終わりたいと思います。次はなんか選抜メンバーとしてちょっと参加してみようと思います。やるんだったら。バイ。はい、でまずこれはこれで、ちょっと神回になったので、これはこれで一回切ります。その後、だらだら続いちゃうんで。ありがとうございました。お疲れ様でした。また、次回。次は休憩。休憩、しちゃうんですね。なんだよ。では、終わります。頑張ってね。ありがとうございます。頑張ります。